然后接下来是那个日文歌，是不是？哦，哎，今天现场有日本人呢，然后接下来要唱的是日文歌哎，它其实是日本华侨啦。はい、明治さん。日本人の前で日本語で歌うのは自殺行為ですよか。好，这首歌，米西亚的歌，现在好想见你，会いたくて今。初めて出会った日のこと覚えてますか。強く日の思い出を忘れずにあなたが見つめたすべてを感じていなくて素直にあげた今はそこで私を見守っているの教えて